アルティボニット川は、カリブ海のイスパニオーラ島西部を流れる島最長の川である。ドミニカ共和国のエリアスピーニア州及びハイチ、北県、中央県、アルティボニット県を流域としている。支流のマカシアス川が、中央山脈南西部を水源として、ハイチとの国境の町、ペドロサンタナに至り数キロメートルにわたり、国境を流れてガヤムック川と交流し、 アルティボニット川となる。そこからペリグル湖を経てラゴナーブ湾に注ぐ。全長は約3 2 0トルでドミニカ共和国が6 8トル、ハイチが2 5 3トルある。流域面積9013平方キロメートルの内ハイチが占める面積は6399平方キロメートルで、ハイチで最も重要な水源である。ペリグルダムは ハイチ最大の水力発電所として1959年に建設され1971年から稼働している。ミルバレを経て、下流のアルティボニット平野は、ハイチの国草地帯である。上流の森林破壊に伴い水量が減少するなど、環境が悪化している。ティラピアが生息し、クロコダイル族もかつて生息していた。先住民のタイの族は、ハティボニコと呼び。 イタリア出身の歴史研究家、ピエトロ・マルティーレ・ダンギエラは、アッティボニア、アッティボニカスなどと表現している。ありがとうございます。